週のテーマはみんなで取り組む流域治水プロジェクト、水災害の被害軽減と避難のために。近年台風や大雨による河川の氾濫や土砂災害などの大きな被害が県内でも発生しています。県はこうした水災害の対策のために河川流域の住民や自治体などが協働して流域全体で行う治水対策、流域治水プロジェクトを進めています。このプロジェクトでは気候変動による洪水の発生を前提に流域の特性に応じた対策を進めていきます。岩泉町の小本川流域では地元企業や自治会と高齢者施設が災害協定を結び、災害発生時に従業員や会員が高齢者の避難に協力する体制を作るなど、住民の方々が一丸となって対策を行っています。岩手県では各地域の取り組み内容を示した流域治水プロジェクトを小本川水系など県内7水系で策定しています。流域治水は県民の皆様一人一人が取り組むこともできます。例えばハザードマップで近くの河川の浸水リスクや避難先などを確認しておくこと、そして洪水時に自分や家族がいつ何をしてどう行動するのかをまとめたマイタイムラインを策定しておくことなど、洪水時に自分や家族が安全に避難できるよう準備しておくことも立派な流域治水です。今後もこの取り組みを県内に広げていきますので、地域の皆様のご理解とご協力をお願いいたします。流域治水プロジェクト、県内の主な取り組みは県ホームページでご紹介していますのでご覧ください。県民みんなで一緒に取り組みましょう。岩手ワンコ広報室、次回もご覧ください。